はい、今回もですね、誰やねんと、こんな知る人ぞ知るって感じかな。もう知らんわ。サッカー通しかわからんかだよ。ビセンテ？グアイタ。グアイタっていうかな。ディフェンス17。パワー18。まあ、可もなく不可もなくと。スペイン人、身長190センチ、でかいじゃん。87年ってことは、まだワンチャン現役あんな。すごい、190センチ、まあまあじゃん。この時代にしてはね。名前は何やったっけ？グアイタ、あってんやん。ビセンテ・グアイタ。なかなかのイケメンじゃないですか。たまたまかな。角度のせいかな。そんなイケメンじゃないかな。わからへん。いや、結構イケメンやな。お手数やな。現在、セルタ、ベリテスがいるところやん。やばいやん。降格争いしてるやん。の中で試合には出てませんと。サブキーパーなんかな。ドンバイという感じで。もともと、バレンシア、一水のバレンシアですね。バレンシアのユースからバレンシアガリーノ。で、レンタルを挟んで、バレンシア5年ぐらいかな。で、ヘタフェで4年、そしてクリスタルパレスに5年。お、すごいじゃん。クリスタルパレスに5年ぐらいいたのに。まあ、試合に出たかどうかは知りませんけど。すごいじゃん。で、セルタに帰ってきた。帰ってきたセルタに戻ってきたと。でもセルタでベンチと。試合出てませんと。いう感じで。絶望やな。これでも、なんてネーミングしようかな。難しいな。バレンシア、ヘタフェ。クリスタルパレス。クリスタルパレスで試合出たかどうか、これがね、わからないんだよな。すべてのスタッツ。見ても、わからんな。これは微妙だな。まあ、いや、でもクリスタルパレスの番人ぐらいしとこうかな。バレンシアの番人じゃないよな、どう見ても。バレンシアの番人か、これ。わからへんな。まあ、バレンシアの番人じゃないから出ていたよね。クリスタルパレスも、こいつやったかな、キーパー。違うよな。違うわ。はい。ちょっとネーミングがどうしようから、サムネね。難しい。